お金を稼げる人、稼げない人、その違いとは。経営のヒントを分かりやすく解説する社長の大学、株式会社リンケージ MI コンサルティングの長谷川博之です。世の中には何をやってもお金を稼げる人がいる一方、何をやってもお金を稼げない人もいます。そこで今回はお金を稼げる人と稼げない人の違いを分かりやすく解説します。この話はメンタリスト DAIGO も YouTube で紹介していますが、オリンピッケルという人の実験があります。非常に簡単な実験なので、これからあなたもやってみてください。カフェに男性が座っています。男性はコーヒーを飲みながら、これから先のことを考えています。さて、男性はどんなことを考えているでしょうか？わずかこれだけの質問でお金を稼げる人と稼げない人がわかります。真偽のほどは何とも言えないんですけども、まあ納得はいくと思います。言われてみれば世の中はそういうふうにできています。また会社という組織にも当てはまります。さて答えはより遠い未来のことを考えている人は収入が高く稼げる人で、近い未来のことを考えている人は収入が低く稼げない人なんだそうです。会社という組織を考えてみましょう。会社の中でより遠い未来のことを考えている人は誰でしょうか？より遠い未来のこととは3年先、5年先、10年先です。そうです。経営者以外にはいません。そして通常経営者が一番給料をもらっているわけです。役職が専務、常務、部長、課長、係長、一般社員になるにつれて近い未来のことしか考えなくなります。正確には考えなくても支障がないということです。また考える範囲はどんどん狭まっていきます。一般社員は今日、明日の仕事のことを考えていれば OK です。また自分の仕事のことだけを考えていればいいんです。ところが係長になると1週間先のことと係全体のことを考えなくてはいけなくなります。このように社長は会社全体の一番遠い未来のことを考えるわけです。ですから給料も高く稼げる人だということになります。ただしここに盲点があります。3年先や5年先のことは重要ですが、緊急性は全くありません。緊急性がないので後回しになる可能性は大です。実は重要なことでありながら、緊急性のないことを考えて準備して具現化していくのが経営者の仕事です。この仕事は経営者にしかできません。たとえ専務や常務など役員がやろうとしても、経営者が主導となり指揮を取らなければ動かないでしょう。また年商1億から3億円の中小企業の業績が伸び悩むのも実はここに原因があるわけです。このくらいの年商だと経営者は第一線の現場で働いています。そうすると目先の仕事に対処するだけで手一杯になり、遠い未来のことが考えられなくなります。いわゆる経営戦略を考えないということなんです。8割以上の中小企業ではこのような現象が起こっていますので、経営者が現場から離れない限り業績を伸ばすことはできないでしょう。今日の話が役に立ったという方は高評価、そしてチャンネル登録をよろしくお願いいたします。